はいどうも、ためたかです。今日もですね、キャンプに来ております。で、当初の予定では海でキャンプをする予定だったんですけども、今日海の方ちょっと風が強いらしく諦めました。で、諦めて今日はここ芦野公園オートキャンプ場で今日はキャンプをしようと思います。で、これから設営をしてご飯を食べて、夜になったら焚き火をしたりして楽しんでいきたいと思います。それでは設営やってきます。はい、幕内の照明はベアボーンズのストリングライト3連のものをつけています。そんないつもと変わんねえか。コールマンのマルチシェルフ棚ですねと、キッチンじゃねえや、スパイスボックス、これ自分で作ったものです。あとは石油ストーブですね。コットにシュラフの組み合わせで今日は寝たいと思います。はい、完成しました。いただきます。
まっ、うまい。そうだね。どうなんすかね。どうなんだこれ。合ってます。ちょっとよくわかんねえな。めっちゃうまそう。いただきます。柔らか。うまっ。
もうビールなくなっちゃったので、次白ワインいきたいと思います。はい、乾杯。あ、うまっ、飲みやす。うん、めっちゃうまいっす。うまっ。ありがとうございます。ちょっと朝食作る前にコーヒー飲みます。あったけじゃあ作りますか。はい、ちょっと見た目悪いですけどできました。バゲットにマスカルポーネとソーセージ。うん、うまい。じゃあそろそろ撤収始めます。あ、じゃあ喋る。ね、なんでよ。やべえ、終わったらこれるよ、多分。ないか。ない。兄さん帰るよ。終わった終わった。取る。うん、今撮ってるよ。じゃあ先に帰ります。はい、気をつけて。じゃあ引き続き楽しんで。はい。さよなら。さよなら。あれ
おにぎりさんに挨拶も済ませたので帰宅します。それではまたお会いしましょう。バイバイ。